ゴールドマックスしんのすけです。今回は、75年のショベルを紹介していきます。はい、レッツゴー。では車両紹介。75年ショベル太タイヤですね。16インチ74スプリンガー。まあ特徴はやっぱりフットボードと太タイヤ。まあ昔の FL スタイルをスプリンガーっていうことだから48パン仕様って感じだな。でターンアウトのまあいいカーブしてるね。これしんのすけ？はい。ターンアウトをブラックアウトしてナローのスポタン。まあナローのスポタンはやっぱり多いですね。人気ですか。そして深めのタックロールのコブラシート。まあこれぞやっぱコブラの腹って感じだよね。そうですね。いいですね。ほこりがパッチリ溜まりそうなぐらいのつまようにこうやってね掃除するCC バーを丸棒で、まあ、首を曲げて、はい、小さめのランプをつけてまとまったね。あとはまあフットボードなんでクラッチはロッカーです。はい、クラッチ。こんなとこにビリヤードの球が8ボール、はい、これは持ち込み。いやこれクマさんに出していただきました。ほとんど言っちゃいましたけど、はい、どうぞ。じゃあ交代します。はい、はい、じゃあ、まあちょっと全部言われちゃったんすけど、とりあえずじゃあさっき出たんで、はい、ターンアウト。はい、これは僕の中でめちゃくちゃいいカーブでできたなっていうちょっとエッチな感じで。エッチな感じで、はい、ここには色気が出ないと。そうですね。やっぱりターンアウトはこう色っぽいカーブしてないとダメかなって感じがあるんで。でね、車でいうコルベットだね。そうですね。女性のラインをねイメージして作ってるからね。よかったですね。今ボスに話を消化してもらえて。いや本当ですね。今どう落ち着かせようかなと思いますね。ただの自慢で終わっちゃうよ。本当に。なんかポイントがあるんですか。こういうラインがいいみたいな。いやちょっと言葉で説明しづらいんですけど、僕の好みとしては、はい、やっぱこう綺麗に曲がってくるラインというか、はい、綺麗に丸く曲がってきて、はい、でこの出口を多分最近の車外のターンアウトって結構詰まり気味で切られてることが多いんですよね。はい、それをなんでちょっと出し気味というか、はい、だあんまり出しすぎちゃうとキックした時に足当たっちゃったりキックのレバー当たるんで、はい、その辺ちょっと考えながらちょっと出し気味でやってちょっといい感じ、見た目がいい感じのターンアウトになったかなと思います。はい、であとは CC バー、はい、あんまり主張を出しすぎないというか、はい、この車両自体が結構前後16で低めでどっしりのイメージを出したかったんで、はい、CC バーはそんなに主張しないように、はい、でただお客さん自身が、2人乗りタンデム仕様でっていうことなんで、はい、CC バーも一応2人乗りしやすいぐらいの感じで作らせてもらって、テールランプもなんですけど、はい、普通にあんまり主張も強くないけどこうフロントのメッキとかとまとめたかったんで、はい、アルミのをちょっと磨き入れて光らせて、はい、で最初ちょっとここ尖らせてたんですけど、こう後ろ乗る人が刺さるなと思ったんで、はい、ちょっとここいい感じに落とさせてもらって、はいはい、でテールランプはそんな感じでちょっといい感じのかっこいいのをつけさせてもらいました。じゃあそこはカットすると穴開いちゃうじゃんね。無垢じゃないもんね。なんで中から
深さを測ってギリギリでギリギリそうただ厚みは強度的に残るぐらいでほんじゃこの切った部分は無垢だった。無垢でした。よく探しつけたねそれねなんでちょっとギリギリ攻めさせてもらったっすねこれは。穴開いちゃったら溶接で持ってそうですね成形するしかないもんね。はいそこまでやったかなと思ったけど無垢だったということで確かに空洞なイメージですよね、とっさきまで空洞じゃないかって普通想像しますけど、最初、それも考えたんですけどこう玉とこっちとの間も結構詰まってきちゃって距離欲しいもんね、そこね。なんでレンズと玉当たっちゃうと困るんでこれそこもプラガラスですプラです。プラだとね距離ねあれですと溶けちゃうよね。溶けちゃうんですよね、そこもちょっと考えてやらせてもらいました。であとはシフトレバーも、ノブは8ボールでさっき言った通り熊さんに出していただいたんですけど、レバーもいい感じの R を描かせてもらってちょっとエッチな感じでここもそこもなのちょっとエッチな感じでやらせてもらってます。コルシシバはエッチじゃないのこれは。シシバはやっぱちょっと主張を抑えたかったんでこれはエッチじゃないですじゃないはいをですね。あと後ろで言うとフェンダーフラットフェンダーなんですけど前後16で多分普段使うのがもうちょっと細い5インチかこれ6インチか細いフラットフェンダーなんですけど、タンデムっていうのもあるし16でさっきと同じで下にちょっとボリューム持たせたかったんでちょっと広めのフラットフェンダー使わせてもらってやっぱどっしり感を出したところですかね。あとペグもあれだねバンド式だとそうですねちゃんとタブ作ってそこに後ろの人が体重乗っかってもいいようにね大丈夫しましたね。あとそのタブでいうとウインカーとかのタブも溶接で作らせてもらってでちょっと溶接のビード面があんまり僕はこの耳のやつで好きじゃなかったんで、綺麗にちょっとパテで成形させてもらって、綺麗にちょっとつながった感じにさせてもらってますね。こういうのはなかなか言わないと、乗る人も見る人も気づかないですよね、まさかそうしてあるとは。あとペタルの角度も変えてるね。そうですねこっちもあれなんですけどこれ純正のもの使わせてもらった感じにはなるんですけど、そのままだと多分純正ってもっとシートが高いんで乗る位置的に足がこう踏めちゃうというか、角度が全然合わないんですよね、これもちょっと材料の中にあったこの上の部分だけをちょっと使わせてもらって下の板側をうまいこと角度合わせながらつけて、でこっち側もちょっと元のものと角度が合うぐらいに綺麗にちょっとまとめさせてもらって、なるべくこう角度変えてても違和感が出ないようにはちょっとこだわらせてもらいましたね。こっち側もそっち側がそうですね。そっち側もちょっとクラッチになるんであれなんですけどこれも同じでやっぱり踏みしろがすごいことになっちゃうんで、足首がめちゃめちゃ痛いってなっちゃう伸びきっちゃってとんでもないことになるんで浅くしてるんですね、なんでここをちょっとかさ上げさせてもらって、これもアルミでバフかけさせてもらって、ちょっとメッキとアルミのバフで合わさせてもらいましたね。いい感じにちょっとチカチカしたかなっていう。チカチカそうですね光ってますね。あとはタンクのカラーリングなんかはタンクのカラーリングはお客様のご要望でしたね。指定があって、赤は赤でいきたいっていうことは確か言っててマツダの、赤メタ、なんとか5だか3だかあるじゃんね、あの辺の色指定で縁だけのフレームスの色はシルバーで、ちょっとキャンディーっぽく仕上げたいっていう感じでこれはペイントマックスの方で、ハラボーがハラボー大活躍この頃ハラボーあれだもんね何台
連続して67だいぶや台ってますよね。 78台連続してタンクいってるねありがたいですね。あとはもう全体のバランス見てちょっとライト普段使うのよりはい。大きめというか、これはどのぐらいですか。5か4分の3とかよく言うぐらいのそそうだねのぐらいですね。ちょっとじゃあまたがってみますか。オーナーさん身長どのぐらオいですか。ーナー様どうだったかな。そんなまあ普通通ですねっていくつよ普通が多分70 70ぐらいそうするとじゃあボスがまたいでみますか。俺と一緒ぐらいまあちょっと大きいかもしれない。楽だね。手は上がってるけどこれならそんなに血が下がらないというか、はいそうですね、足にねこうフットボードっていうのは優秀でねやっぱね楽ですね。どこでも置けるからねこうもうこういうこともやっちゃうよねそういうこともやっちゃうんですそういうことやっちゃうよねそれ足長くないと多分僕またがったらそれできないですね。もう本当足を変えたくなるでね長距離行くと。ああそうですね。うんでこういうふうにしたりねこういうことやりますね。もう手もね疲れてくるとこういうことしてまあこれは内側それはないかでもフットボードだけ端的につけたいって言われても、なかなかつけれる車両少ないです。そうだね持ち出しができない FX 系はタブがなかったりねするから持そうですねち出しができなかったりで前側はマスターとの絡みがあるから、まあ、全部が全部っていうことではないねやっぱ加工しないとつかない場合もある。前21インチ後ろ18インチとかのそういう車両では採用してることはフットボードはないねほとんど見たことないねね。まあ、やっぱこの FLH、FL 系のはい16のスタイルって感じだよね、やっぱりね。了解です。じゃあエンジンかけていってみましょうか。はい。オイルドマックス。じゃあ解説付きでキックスタートお願いします。はい。じゃあまずコックコックオンですね。はいでガラクセルはいだいたい2回ぐらいはいでガソリンを送ってもらって、はい次カラキックですね、はいカラキックをだいたいこれも2回ぐらいアクセル全開でそしたらキーをオンはいで本キックの時に初爆を取り逃がすと本当にかかんなくなるんで頑張ります。頑張ってください。だ言ってたやつになってますね。やり直します、はい。これが言ってたやつですね。言ってたやつっすちゃんね。と見せてくれるっていう。ではい、ありがとうございます。ちょっとキックにはい手間を要しましたね。はい最初保険打ってやったのがその通り保険を使ったっていうことで、はいそんな感じです。
まあまあまあ納車までにはじゃあきっちりばっちりもうきっちりばっちり全開にしておきます、ということでじゃあ商談の時の様子を教えてください。千葉県の愛様、はいはい。もともとそんなに変更が大きくあったわけじゃなく、もともとは例えば74スプリンが黒だったっていうことと、色がこの色ではなかった。ほぼ形はこのまんまかな。ペグフットボードは後からですね、はい。ロッカーでペグで行きたいって言ってたのをフットボードに途中で変えたいと、はい。その時にメッキを増やしたいっていう感じで綺麗にとにかくピカピカに仕上げたいっはい。て感じで、この形が結果的に出来上がったと。スプリンガーはその黒メッキって出てましたけど、うん赤がいいとか黄色がいいとか自由なんですか？スプリンガーの色がはい。黄色黒とメッキってまあ今2パターン出てきましたけど、もしなんかどういうことが可能なのかなと思って。まあ普通のウレタン塗装でもしよければ色は選べますよね、昔の特茶号とかはボディ色でブラウンのメタリックかなんかでリアレック塗って、フロントレックははい。塗らなかったとか、まあ自由は自由だと思うんですけど、黄色は聞かないですねまあタンク黄色でこれ黄色って別にないことはないと思うけど、はい少ないかな。少ないです。まあ好みの問題なんで、あまり遠回しにやめてもらう。全体の仕様にはよりますよね。これ見てる世の中の方には黄色い人もいるかもしれないですね。やっぱりこうフロントってはい。石が跳ねたり、ままあ風を受けて錆びやすかったりって結構あるんで、普通はまあ設定としてはメッキかはいパウダーコートの黒はい。が大体2択ですよね。であとはまあさっき言ったウレタンで塗るかのどうか、はいでやっぱりパウダーコートはやっぱりこう飛び石に強いからチップしないですよね。はい。点が傷としては、ね、そうですね、点だけ出るぐらいで、はあんまりこうやらないけど、ヴィンテージハーレーではあまりパウダーコートは、フレームにはする人は少ないですね、ちょっとやっぱり薄めに塗った方がかっこいいんで、はいあんまりテラッテラにパウダーコートしちゃうと、国産旧車で結構やってる人いますけどね、はい。ハーレーはあんまりヴィンテージはないかな、少ないですね。でその代わりまあペタル類とかアーム類とかステー関係はパウダーコートをうちはいお釜持ってるんではい。やっちゃいますけど、なかなかパウダーコートって外注出してやるものだから、はい自社でやっぱやるとこってまああるはあると思うんだけどはい少ないと思うんで、あとあれだね、今気づいたけど、あ、そうなんです。キャリパーキャリパーががエボスタイル、エボスタイル、この三角の中に入るからまあすっきり感はあるよね。そうですね、すっきり感と、あとこれ整備士側的にもめちゃくちゃ楽で、楽だよ、はい、こうもうスコってあーそうか簡単にそうか簡単に後ろに抜けるんですよね。なんで向きがね、ディスクローターが抜そうなんです。ける方向だから。なんでこれめちゃくちゃいいですねなるほ。めちゃくちゃいいです。ただこれはピカピカ仕様のスタイルで似合う。はい。でこのローターがねサイズがあるから、はやっぱりちょっとバナナキャリパーとか古い感じを出したい時には、ちょっとこれがこれだと、ね新しい感じになっちゃうから、まあこれにはぴったりいいそうですね。感じだよね。やっぱトータルコーディネートなんだなっていうのが、うんなんかこの車両がいつも発信する車両とはうん違う仕様じゃないですか。なんかすごい今日随所説明聞いてて思いますね。これも結構バズったって言っていいのかわかんないけど、はいインスタいいね、結構ついたね、やっぱ特殊なんですかね。どっちかっていうとちょっと今までのオールドマックスではあんまない雰囲気にはなったって感じでね、さっき撮影前に新之助君って言ってたんですけど、この16インチ16インチ採用で太い感じのタイヤでもちっと履いて、でこのナローのスポタンっていうのも今まで撮った覚えがうちではないなと思いまして、そうだね、意外とこれで例えば
ティアドロップの分割なんか入れちゃうと、なんかノーマルすぎちゃう、そうですねそれがちょっとカスタム感が出ていいよねちょっと乗っかった感じでね、これはボバーというのかチョッパーというのか問題はそうだね。このナロースポタンが入ってると、ぐっとチョッパー寄りに寄るんですかね、今言ってたように、太っちょのチョッパーかなチョッパーですね。まあね、なかなか定まった定義っていうのがあるようでないから、どっちかって言ったら多分チョッパー寄りですよね。じゃあこの辺りで説明は大丈夫ですか？はい、大丈夫です。大丈夫です。じゃあエンディングいきます。愛様、かっこいいチョッパー作らせていただいたんで、納車までにもうちょっと完璧にさせていただくんで、もうしばらくお待ちいただければなと思います。この動画が面白いと思ったらいいねボタンと、チャンネル登録よろしくお願いします。はい、お願いします。ボールドマックス、これ新デザイン新デザインみんなまた買ってねということで、いやこれ俺一着、俺これそうかスタッフ用のスタッフ用のあったかいコーチジャケット、いやそう薄い方でスカルはみんないいなって言ってくれてるんだけど俺一着売ってないんですね。かっこいいっす。もうじき作ります。あっちのアンティークスの方で買ってくださいね。ではさようなら。